はい、どうも、こんにちは。ということでね、今回はこのね、画像にあるクイックフィックス、これ使ってね、やっていこうと思うんだけど、その動画の前にね、まあ、最近、ある物騒な事件のね、犯人だとね、思われてるんでね、俺が。まあ、ある人がね、変なツイートしたせいなんだけど、僕じゃないですからね、普通に考えて。普通に考えて違うじゃん。普通にさ、普通に違うでしょ。普通に違うじゃん。俺が最近ね、動画とか、ね、ツイートとかしてなかったのもあるけど、まあ、俺のことを犯人だと仕立て上げた人は、普段から嘘ついてる人じゃん。わかると思うけど。普段から嘘ついてる人が、あんなこと言ったら嘘に決まってるじゃん。ね？なんかまあ、あれだよ。嘘を嘘と見抜けない人はね、ネットをやるべきではないと思います。はい。ということでね。まあ、僕じゃないですからね。あと、ね、人が亡くなってる事件なんでね、あんまりネタにするのもね、どうかと思うんで、では、動画に行きます。はい、どうも、アイムニーガンです。ということでね、今回は、まあ、クイックフィックスっていうパーク使っていきたいと思うんだけど、これがね、みんなつけてる人いるのかな？強いよ、ぶっちゃけ。まあ、見てるわかるけど、まあ、効果がね、ちょっと待って、気がいないね。効果が、こういうこと、わかる？キルした時にさ、周り白くないでしょ？こういう効果。強いよね。ほら、周り白くないでしょ？こういう効果。ね、強いよね。で、まあ、本当の効果は、あーっと。ダメージ受けないからわかんないんだけど、まあ、キルしたらね、こう、ダメージ受けねえ。あー、受けた。キルしたら、まあ、体力回復が3秒間速くなるっていう。打ち合ってさ、画面赤くなるじゃん。それが3秒間速く回復するっていう。おお、こういうこと。パークなんだけど。ほぼ回復した。普通は、なんか、調べたんだけど、大ダメージとか受けたら、あー、ミスった。もったいないお化け出る、今の。キルスト溜まりそうだったのに。普通は、5秒間かかるらしいよ、5秒間。体力回復始まるまでに。でかいダメージかかったら。でも、このパークつけたら、敵をキルするだけで3秒間速くなるから、あ、これも実質2秒で回復するっていうね。打ち合って2秒で回復するっていう、まあ、とつる人には SMG にはおすすめのね、パークだと思います。あとドミネとかだと、目標ダッシュとか、ダッシュしてる最中とかね、ダッシュした後とか、体力回復が2倍になるの。すごくない？強いよね。おいらびっくりする。強いよ。2秒間、ぶっちゃけまあ、俺はあんま旗取らないんだけど、まあね、それでも、キルした後、2秒間で回復するってすごくない？ 1、2でも回復するんだよ。強いよね。びっくりするね。おいら。あ、いた。よし。で、10ミリ。はい、投げすぎだね、それは。びっくりする。今回は珍しくドミネマッチングしたんで、ドミネあったんだね、このモード。全然マッチングしないからないと思った。で、マガジンを、なんか拡張マガジンじゃなくて、キンモ、何これ、このゲーム。なんかショットガン弱くなったけどさ、まだいるしさ、何よりさ、いいも多くない？ユーザーがさ、おかしくないから。あ、もう、これ、回復するよ。もう回復した。おー、強い強い。ほら、今の回復しなかったら負けてたからね。あと、パーク3に、チャージアップだっけ？その名前につけて、フィールドアップグレードが33%速くなるっていうのをつけてるんだけど、これでストッピングパワー使い放題。これつけてればまず打ち負けないから。よし。あと、マガジンを、くっそ屈伸されたけど、初めてこのゲームで煽られた。この武器が強すぎるんだね、この武器が。マウスとかじゃないよ。マウスとか関係ないから、公認出しますわ。あと、キルチェーンつけてるね。キルチェーン。
キルストでキルするとキルが溜まるってやつよね。強いねこれね。びっくりするね。何ぞもこう狭いマップでもイモルってどういうことなんだろうな。広いマップならまだわかるけど。うお、拡張マガジンを45発じゃなくて30発にして10ミリつけたら、あれつけるだけ威力が上がるらしくてめちゃくちゃ溶ける。プラスストッピングパワーつけたらもう死ぬときする。もうこんな感じで、ね、あー強っ。あーやっとも COD、 あー COD やっと始まったかって気分だこれで。今の COD でしょ、だって今の連携は。このパークマジで強いから。よし、気軽に立てる。まあ体力回復待つ必要がないっていいよね。なんだっけ、スティームショットとかあるじゃん。あれあれでもいいけど、こっちでもいいと思うよ。俺まず俺スティームショット出てないんだけど、うん、出たらあれ使うけどね。え、このストッピングパワー ×2 の威力ちょっとかけ、試させてよ、試させて。アタッチメントストッピングパワーついてるし、武器にもついてるから。まあこのゲーム伏せ地もジャンプ地も強いね、うん、本当にマップだけだこのゲーム悪いの。体力少ないとね。うお、あー右側って敵、体力使えると楽しいわ。やっぱりこのマップだけは BO4 より楽しい。他は全ての COD で一番つまんない、ほんと一番つまんない。なんでこんなゲーム作ってんだろう。このマップだけは評価する。おい、ストッピングパワーいくぞ。マッシュンどけ、やばくない、やばくないこの人。え、敵体力マックスだよね。ソードフィッシュ超えてる完全に。ソードフィッシュが強かったのはさ、体力150なのに一撃死ぬからね。強かった。これつけて、ま、おい、打ち負けないからね。時間制限もないし、打ち終わるまで。強いです、かなり。ここは適当に置いといて。イレブいらない気がする。ゴーストウェイやこのゲーム、意外と。イモリタイのかな、イモリタイのかな。あ、死にたくない。最高救出は出せないわ。ヘリガンナー積んできてるんだけど。キルストさ、これ強くない？この、なんて読む？な、V なんちゃら。え？あ、V なんちゃら。これが普通に強い。あと、エアストライク。ガンガンとするね。武器の威力も強いし、体力回復も早いから、ガンガンとする。いい。スティームショットと違う点は、スティームショットって刺さなきゃじゃん、注射。このゲーム、これ刺さなくていいからさ。スティームの方がまあ早いと思うけど、これ刺さなくていいから、まあまあ、そのまま刺せるっていうのがいいよね。刺してる間に敵が来たら何、どうしようもないじゃん、注射器が。俺もう、こっちだから。俺、クイックフィットネス、信者だから。強い、キルストが。いや、キルストが強いゲームはやっぱりね、COD だと思うんで。打ち負けないんだけど、全然。全然ちょ、屈伸してきたやつどこ行った？死んだ？完全忘れてたわ。やり返そうと思ったけど。完全忘れてた。ここに置いて。来ないな。うわー来るか。あ、ここ見るよね。このマップの立ち回り講座も上げたいけど、こんなマップに立ち回り置くともない気がする。このマップゲーたら本当に MW もうやる気なくなっちゃうから今のうちに動画撮ってるけど、
ストンピークパーはね、もうデータ使っちゃっていいぞ、どんどん。タモリスでしょ、見てて分かるでしょ。これなんか、タモリ速度が低いって書いてあったんだけど、33% アップつけたら、めっちゃタモる。おお、え？ウルトラキルです。ウルトラキル取っちゃった。ウルトラキルって何連キルだこれ。8連キル。うわ。よし。もうトゲルオンも頭下ろ関係ないもんね。トゲルオン。トゲまくる、トゲまくる。トゲまくる、本当に。打ち負けないね。打ち負けない。あ、トリプルで終わったか。これキュレ 1.5 だよ、うん、1.5 だから一応。あー100キルいった？いってないか。あー77キルですね。まあドミネでこれはいいんじゃないかな。結構キル打ったと思う。俺じゃないの、データショット。何ショットにサイトつけるってどういうことなの。近距離でしか打ち合わないじゃん。はい、ということでね、降ります。はい、降ります。